殿様のいびきを監視する仕事があったって話を聞いたことあるかにゃ？江戸ではいびきが体調のサインになるって考えられてて、殿様の寝息をずっと聞いて変な音がしたらすぐ報告する役目がいたらしいんだにゃ。でもね、これは憶測だけど暗殺を警戒する4番の役目も一緒にしてたんじゃないかなって思うんにゃ。いびきを聞くだけに見えて、実は命を守る最前線だったのかもしれないにゃ。